今日はピーチアイドルフェスティバルに集まっていただきましてありがとうございます。皆さん今日のイベント楽しみにしてましたか？今日から熱い3日間のイベントが開催されます。今日は初日ということでコスプレパーティーと、私もすいませんちょっとコスプレさせてもらいました。他にもいろんな演者さんが今もうコスプレの準備中ですので、ぜひぜひしっかりカメラを温めて一日いいお写真撮れるように楽しんでいってください。そして今日はなんと調理室を使って久々のロコパキッチンが開催されます。可愛いアイドルを見て美味しいものを食べて物販で交流してまたアイドルを見ましょう。素敵な一日が過ごせそうですね。それでは本日のイベントルールです。本日はコールありでいきたいと思います。やったでもツイッターにコールできて楽しかったなとかって書くのは禁止です。椅子エリア、こちら側のエリアは着席してご観覧ください。反対側は、脇エリアとなっております。アイドルさんが楽しくパフォーマンスができるように盛り上げてください。地蔵カメコはご遠慮ください。三脚は椅子エリアの後方および壁際でお願いします。終演後物販は4時半、16時半で終了となりますので、皆さん時間にはお気をつけください。物販会場はロビーと調理室と2階の会議室、調理室の反対側のお部屋で物販を行ってます。2階の会議室は食事をする場所も兼用しておりますので、もし食堂物販で人が多くて食べれないなっていう方はぜひ反対の会議室使ってご飯食べてください。なるべくいっぱいステージを見ながら、なるべくいっぱい物販回りましょう。撮影や物販の撮影は各グループのルールに従ってお願いします。肩に手を回したりお姫様抱っこなどの過度な接触は運営が許可していない限りおやめください。それでは本日のタイムテーブルです。この後、メイさん、ココアさん、ゆずきさん、メルさん、さくらさん、ののあいみさん、みひろさん、そう、岡山歌っ子すずちゃん今日ちょっとお休みなので、そのままみひろちゃんの後換気休憩に入ります。アティスティックさん、ファビュラスさん、トッティさん、ももにゃんさん、きつねでこんこんさん、まなみちょぱさん、以上の順番でお届けします。本日15分ほど、全体的にタイムテーブルを押しておりますのでご了承ください。皆さん楽しむ準備はできましたか？ピーチアイドルフェスティバル、略して PIF、 1日目スタートです。